俳優の松本まりかが主演するテレビ東京ドラマプレミア23夫の家庭を壊すまで毎週月曜あと11時6分が第9話9日放送で第2章に突入する。物語の舞台は7年後で、復讐を果たした猿妻実り、松本が息子翼、竹本渚龍と穏やかな生活を送る中、新たな出会いが訪れる。新天地にて奮闘する実りの前に現れた翼と自身の娘がクラスメートであるシングルファーザー田口虎太郎役を押成周吾が演じる。実りに好意を寄せつつも、その笑顔の裏には何かが隠されているのか、実りを惑わす新たなキャラクターがさらに物語を盛り上げる。